はい、というわけでございまして、前回ですね、無事、ですね、こちらですね、タクティカルアサルトライフルの品質6まで来たということで、実際作ってみました。はい、でね、こんな感じになってますね、改造パーツ的にはね。はい、それからですね、こちらでございますよ。たらーん、アサシンのね、装備すべて品質6にしてあります。いや、めちゃくちゃだよね。これさ、アーマーポケットのさ、これ4とかね、これもね、なんかたまたま持ってたんですけど、はい、もうね、あれですね、ここの所持品のところね、すべてね、重量制限なしになったということでございますね。はい、こんな感じ。いやー、このね、タクティカルアサルトライフル、このね、威力、いかほどかということをね、試すべくですね、早速ね、今からね、クエストの方行きたいと思います。大量発生ですね。はい、行きましょう。ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。今ね、向かってる途中なんだけど、あのさ、あれ、クマって、あれ、やばくない？あれ、ゾンビのクマじゃん。やってみる？これ、この距離だったらいけるんじゃない？これ、ぶっ放しちゃおうかな、思いっきり。いや、どうしよう。これ、まずは、こっちの方がいいか。これで、あ、ダメだ。いや、バレてない。ちょ、ライフルで、あ、奇襲ダメージ入ったね。え？まだバレてないんだけど。え？全然バレない、これ。ちょっと待って、これが、あー、めちゃ強いじゃん。いや、今のはね、銃が強いっていうよりも、あれですよね。あの、装備？アサシンの 6？うわー、ついにこれ、野生でさ、やった。あらまあ、すごい、お金めっちゃもらえたわ。いや、マジか。これ、あれですね。ちょっとこれからさ、このクマ見つけたら倒していこうよ、これ。美味しすぎ。で、ちなみになんですけど、今向かってるね、大量発生ね、ティア砲なんだけど、これ、どう見ても荒れ地なんだよね、今回。大量発生、荒れ地、ティア4。多分今までの中で一番難易度が高いことになるんじゃないかな。ただですね、このね、私の装備、まあ、スーツ、そしてね、タクティカルアサルトライフルということで、私もですね、過去最強になったと言っても過言ではない。なので、どっちが強いか勝負ですね。うおー、これ荒れ地、完璧荒れ地だ。よし、じゃあ現場まで行きましょう。さあ、到着しました。いやー、これ何これ、めっちゃでかいじゃん、ここ。行きますよ、じゃあ。はい。大量発生。うわー、待って、これさ、荒れ地だからさ、周りにもいっぱいいるよね、いろいろ。やばそう。あれ、やっといた方がいいのかな。閉めておくか、一応。うわ、びっくりした。待って。始まった。とどめもちゃんと刺していく。赤丸1個出てるね。まあ、弾はね、今回ね、一応、かなり余分には持ってきたんだが。ああ、いる。大胆な格好で、あらら、まあ、ちょっと、おパンティー丸見えですね、君。あれ？なんか判定が吸われてる。これさ、この緑のやつ、あれだよね。回復。倒したと思いきやってやつだから、ちゃんと仕留めないと。赤丸が、1、2、3個。上からね、上から見えるやつは倒していきたい。いた。あれは大丈夫。こんな構造物に座れるな、弾が。これね、バレてないよ。お、見失ってる。やば、強いよ、これ。この装備強いよ。いた。これ座れるかな。座れてるね、ここね。ダメだ。車線が。その上取っちゃうか、思い切って。あ。バレてないし。さあ、アサシン装備が、今回はどうやら、刺さる。そんな予感。いる、ほら、全然気づいてないし、ここ。そしてタクティカルアサルトライフルも
やはり AK よりは強いか。やったね、全部。どうなんだろうな、火力がめちゃくちゃ上がってるって実感がね、あるかないかって言われたらね、微妙っちゃ微妙なんだけど。ちなみにさ、そうだな、これでいくと、ここもね、ちゃんと見た方がいいっすよね。何でしたっけ、これか、マシンガンナーが今、5分の4だね。そう。だから、まあ、ここはかなり上がってるね。忍耐が10分の7ですね。今、1ポイント触れるっちゃ触れるんだけど。あとね、ラン&ガンは全部終わってる。パルクールは3まで来てる。奇襲がね、これ、やっちゃう？ここ。1個いけるね。奇襲ダメージボーナスが100、これいっちゃうか。はい、来た。っていう感じでございますね。さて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 、こん中とかも怪しいが、え、これバレてないの、これすんごい至近距離でバレてないと。この上とかもパルクールで登れちゃ、これさすが無理か。こっからならいけるか。あ、冬が来た。めちゃくちゃ。いや、これ、弾さえあれば、なんとかなる説。物あさりはね、ほとんどやってないので、後でまとめてやりましょうかね、これね。とはいえ、ちょっとだけ見ていくか。さあ、しかし、まだ入ってすぐの段階でもう、この接敵数、あ、これワンちゃんいないか？大丈夫か？あ、いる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 、あれだね。もうちょっと待って。今の万歳は、ちょっと思わず笑ってしまったわ。さてと、いやー、ははははこれ、最後の局面とか敵めちゃくちゃ出てきそうなんだけど、大丈夫かな。さすがに、まあ、あれも違うな。順路的にはどうなんだろう。あそこになんか光ってるね。こっち行ってみる？まだ赤丸出てないんですが、この辺りどっかから、ガーンって来る。経過？なんかこれ、それっぽくない？行ってみる？これわざと、こっちの方に。ん？これ開けたらって話？いやー、おいおいおい、何やってんのこれ。寄り合い所みたいになってる。これさ、全員気づいてないんだけど、一人撃ったら気づかれるよね。誰からやるかって話、緑からだよね、これ。あ、リロード。これは一番火力の高い、このライフルで、ぶちのめして、え？ねえ、他の人たち気づいてないんだけど。これ一人一冊、いけるわ。やば！アサシン装備最強説。マジか。すごいね、これ。すごすぎ。銃とかじゃなくて、こう装備がすごいんだ。ここ見事にパーティー開いてた。で、次は？ちょっとさすがに余裕を持って、待ち得てなんかも持って行ってみちゃう？お、びっくりした。ちょっとこの辺りは行ってみるか。数が少ないから。オッケー。あともう一人は便所の中から、こんにちは。来た。足は速いね。足は速いが、しかし斬首していく。オッケー。いいよ。広いけど、あ、二つ来たな。この、あれかな、このトレーラーみたいなとこ、あ、いた。これは二人がかりだが、待って、順番にお願いしますよ。これ、さすがに、間違えては、ちょっと舐めっか？はい、スタミナ、大丈夫？やべ、強すぎる、こいつら。まずい。これはさすがにこっちか。あぶねえ。うわ、ちょっと二人がかりはずるいぞお前たち。はい、おお、怖い。いや、さすがにこれ多分今までの中で一番強い相手が強い。くそ、こっちも装備が強くなってるにもかかわらず相手が強いわ。こんなんかは大丈夫？あ？これでもさ、明かりがついてるね、ここにね。なんだ？こう、
ってらっしゃるけど、なんかね聞いたことない声がするんだけど、向こうから。あ、クマか。あ、あれ野生のクマだね。あのとこに登っちゃって、さてさてさて、まあとはいえあまりゆっくりもしていられないので、ん？トリバード？トリバードじゃない、あれここにもいるか。あ、死んでるわ、すいません。やめてよ。うわー、これはですね、どっから来るんだろう。先にこっち見ちゃうか。これ地雷とかも気をつけて、もしかしてひょっとして。こんなとこに地雷はないか。外は OK だね。いてててて、何？よしですね。ここか。これ何かがトリガーになって始まるってやつだよね。こういう時はさ、あ、お宝コーナーがあるね。絶対これさ、上から降ってくるのか。どこだ？これ高所からのがいいでしょ。ここから行くか。まだいないよ。まだいないよ。あの上、こっか。これ、このゴンドラ怪しいね。下には敵の姿はない。ん？あ、いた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 。これはね、もう行っちゃうか。SMG で行くか。え、めちゃくちゃいるわ。いや、もうこれ、ブッパ、ブッパ、ブッパ。うわ、これ、グレとか欲しいかも。すごい、すごい、すごい。襲撃みたいになってる。でも、あれ？待ってください。これ気づいてない、こっちに。ほら。ほら、みんなのなんか関心がなくなったわ。やば！アサシンだ、アサシン。アサシン最強だ、これ。すごい登り方してんね。あんな登り方すんだ。で、まだ奥に、あそこに見たね。あれだね。あれ、最後か？マジで？最後っぽいぞ、あれ。あれはね、もうね、多分そんな強くないから、上に行っちゃうか。まだ終わりじゃないの？やばい、まだ終わりじゃない。あれ？こっちだな。待って、なんか見逃してきたかも、ひょっとしたら。こっちだね。あー、なんか一つね、見落としてきてるわ。そこにいたってことか。スルーしちゃったね。よし、じゃあここの中ってことですね。どうやら。こんにちは。あれ、まだ終わりじゃないぞ、マジで。おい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 、次はどこだい。あ、終わってるわ。あはははは、終わった。うわー、ちょっと神経使ったけど、やっぱりね、あれが強すぎるわ。アサシン装備のね、あのフルセットボーナスで、全然気づかれないってやつ、めちゃくちゃ強いって実感した。一回さ、なんかバレてもすぐ見失ってるような挙動だったね。よしよし、おお、なんか来た。これ車両用プラウ改造パーツ、すごいなこれ。なんか映画とかによくあるね、みんな吹き飛ばす系のやつみたいな。あ、宝の地図だ。トリプルポケット、納付遺書。そうだな、そういえば宝の地図ってさ、なんか前にも拾ってて、そして何もやってなかったんだよな。うん、だからまとめて行ってみるのもありですね。ですね。よーし、じゃあそうだな、せっかく来たからひとしきりあさってから帰りましょうかね。今まあ荷物いっぱいになっちゃったんで、あ、ちょっと待ってて、これ見てないわ。これ、ここ、ここ、太陽発生。あーはーはーはー、あ、やった、またこれ来た。弾もめちゃくちゃ来たじゃん。弾はねプラスだ。よし、バイクに一旦荷物預けて、あ、なんかね、そういえばそっちからなんかさっきショートカットができたような気がするから、これだね。ここから物を入れるか。ここが一番、待って、でもこれ怖くない？ここ。これちょっと待って、地雷大丈夫？怖
怖い怖い怖い。ないかないかないか、大丈夫か。なんかいるわ。めっちゃ集まってきてる。なんだあいつ。そうなんだよな、これ荒れ地だからさ、こういうことになってるってことだよね。めっちゃいるし。さあ、でもこの程度の敵ならば、このタクティカルアサルトライフルが火を吹くぜって話。よし、じゃあサクッとね、いろいろまだ漁ってないとこ漁っていきたいと思います。よっしゃ、一通り漁り終わったのでね、戻りましょうか。あれですね、アサリもね、すべてやってると結構時間かかっちゃうな。クエストだけサクッと終わらせて、次々っていけばね、2件ぐらいいけそうな気もしたけど、今ね、もう16時でしょ。これ戻って、もう1件行くのはちょっときついかな。はい、ジェンさん終わりましたよ。報告、報告と。クラフトスキルバンドル。これですね。これがいいかな。これもらっちゃいますと。あ、ほらほら、また来た、また来た。トレーダークエスト、よく頑張りました。サバイバーさん、拠点作りチャレンジグループ完了しました。ほらね、こういうのなんですよね。ただですね、おーい、これじゃない？タクティカルウォーヘア。マシンガンのやつ、2冊も来れる。やったぜ。ハンドガン、アーマーアッパーもいらないよね。バッターの、いや、こっちだな。これもらおう。うわ、まただ、ほら、スパイダースリーや。なに経験値めっちゃもらえるんだけど。ハマキも持ってる。ヘルメットのこれもいらないとも持ってる。これももうつけてる。トリプル持ってる。これ持ってないわ。衝撃ブレーシング改造パーツ。落下ダメージ、お、めっちゃいいじゃん。これもらおう。ねえ、ちょっと待って。ジェンさん最高じゃないか。ビッグママスレイヤー。あ、ビッグママ倒したからってことか。はー、いや、待ってよー。めっちゃ強そう。どれもこれも。歩行困難化改造パーツ。サイレンサー。これはね、もうね、数いっぱい持ってるからもういらない。これももうある、持ってる。これ一つ持ってるんだけど、どうしようかな。これをもう一個もらうか、もしくはこっちだな。これもね、これ今2つ持ってるから、これもらおうかな。こっちにしようかな。ドラム型のやつはね、今んとこなんかアサシンでやってる感じだと、めちゃくちゃに打ちまくるってことそんなないから、一旦こっちにしようかな。はぁ、ジェンさん大好き。ありがとう。ちなみにジェンさん何かいいもの売ってますかということで、フォージアヘッド。いただきましょう。ちょっと待って、もう持てないな。先に本読むか。はい。これで、マシンガンが67まで来たね。いいですね。それから、クラフトスキル雑誌バンドルも開いちゃいまして、なんか知らないけど、いっぱい読んでる、読んでる、読んでる、読ん、あ！ちょっと待って。採取ツールが100になった。待ってください。採取ツールが100ということ。これだね。やったー、これ終わったー。お疲れ様でした。これ100。いや、なんかさ、気持ちがいいね。こうやって100になるのね。到達するのね。ちゃんと満点。これ、オーガーがさ、6まで行ったってことか。ですね。ちなみにマシンガンは67ね。いいですね。順調に進んでますね。まあ、ただね。しばらくはタクティカルアサルトライフルで行こうかなというところでございます。マチェーテがさ、めっちゃ強いから、これ早くもっと強いの欲しいっていうのもあるな。お、これも来ましたね。衝撃ドライバー。ラチェットのさらにすごいやつか。へぇ。ネイルガンはね、もう持ってるからいいとして。相変わらず、ここのロボットのところはまだ遠いでしょ。アーマー終わってる。医療とかも全く気にしなかったな。料理も全く気にしないね。あとは、あ、トラップが1個来たね。電気式アイテム。ほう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 。いよいよあれか。こういうのもやっていかなきゃいけないね。ここがまだだな。
あ、でもね、これあと 2個ですね。電気トラップ。コードエンジニアリングをあと2冊読めば、いけますね。るつぼまではまだちょっと、まあ、持ってるけどね。車があと12冊か。なるほど。っていうことを踏まえて、もう一度見てみると、まずは、ゴージアヘッド。これは買っておきましょう。それから、まあ、ないか。改造パーツはもう欲しいものがないから、特にいいでしょう。武器も今持ってるものでもう全然こと足りてるから、まあ、武器も買うことはないと。うん。って感じで、ちょっとお金を貯めていくフェーズにしてもいいかな。今、なんだかんだ結構お金また使っちゃったからね。まあ、道具もね、揃ってきてるし、いいっすね。よっしゃ。じゃあ、一応仕事も見ますか。あー、はぁ、夜間限定ってそういえばこれやったことないな。1.2 キロ東。これ砂漠だね。768人西か。これ、もしかしたら、これもしかしたら荒れ地かな。荒れ地っぽいかも。ゾンビ一掃北東。これは、焼け森か。夜間限定のやつ初めてやってみるか。いや、どっちで行こうかな。近いからって言ってこっちにしてみる。やばいかもな。スタンドタワーか。これってでもさ、夜間だから10時からかな。夜って確かこのゲーム10時からだよね。だよね。じゃあこれ一旦荷物整理し、今19時だから、まあ22時なんかすぐだよね。一旦荷物整理してる間に時間が過ぎて、で、夜間行ってみるか。あれなんか跳ね橋がおかしいんだけど、なんだこれ。たまに挙動が怪しい。治った。夜間ね、やったことないから、あー、だったらあれかな。低いティアで一回試しにやった方がいいかな。まあいいか。よっしゃー。さっきね、いろいろ手にしたもので、装備系ですね。こんな風にした、衝撃なんとかかんとかね、これを足につけたでしょ。今こんな感じ。靴はね、こんなのついてて、手はこうでしょ。で胴体こうだよね。これね。リロードが早いやつとか、なんとかかんとか。でさ、今から、夜間限定のやつ行くって言うから、まあ、暗いよね。ちょっとこれ一回さ、この、ライトを、こっちの暗視改造パーツに変えてみるか。これね。こうなるんだよね。こういう感じになるの。これ、ライトをつけると、今までのやつね。なんていうかな、ゾンビに気づかれやすくはなっちゃうんだよね。光がつく分ね。でもこうしたら、ゾンビはこれ気づかないから、明かりが ついてないことになるからね。だからさ、アサシンがよりこれ生きるんじゃないかということで、今回だけ特別にね、これで行ってみましょうか。はい。ということで、今ね、21時、まもなく40分になりましたね。ちょうど今から現場に向かえば22時になると思うから、行ってみましょうか。うわ、これ場所的に荒れ地っぽいか？ちょっと待って、マップで見るか？いや、思いっきり荒れ地じゃん。大丈夫かな？ちょっと不安になってきた。まあ、ティア4だけど、荒れ地のバイオム難易度が2プラスでしょ。これどうかな？調子に乗りすぎかな？もしかしたら一旦もう少し優しいとこでやっても、しかも初めてのね、夜間限定だから、ね、もう何をするかもわかんないし。あ、発電機を復旧って書いてあるな。発電機を修理するってことでいいのか。じゃあ行ってみましょうかね。どうなることやら、怖いですね。ちょっと待って待って待って。ウルフ、ウルフ、ウルフ、ウルフいる、ウルフいる。これやってく、やってく、やってく。これウルフもさ、赤バックだよね。どこ行った？いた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 。これさ、これ、やろうよ、これで。もうリロードリロードリロード。これバレてないし。うわ、これちょっと待って。あー、もうこれ反則ですわ、これ。ねえ、これ距離取ってさ、アサシンで距離取って、ライフルで、何も
被害なく倒せるんだけど。うわー、赤バッ激うまってやつ、これ本当だね。はいはいはい。なんか、あの前のクエストもさ、生き人クマ倒してから行ったからさ、なんかいいね。景気がいい話だな、これ。あー、またいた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 。ちょっと待って、ただこれさ、今さ、夜なんだよね、そういえば。冷静に考えて、夜の荒れ地にこんなんしてて、大丈夫かって話。タクティカルアサルトライフルだと結構な発数入れないとダメだったな今。やべえ、うますぎ。マジか、やめられないわこれ。おお、びっくりした。